第5レース出走各馬の登場を京都競馬場第5レースメイテル京都2歳新馬芝1600メートルメンバーは12頭です。1番ダノンフェルゼン、父はミッキーアイル、デビュー戦の馬体重480キロ、鞍上は川田優雅、負担重量55キロ。2番ロザリアン、父はサンタースノー454キロ、坂井学55キロ。3番ゴルティス、父はミスクリートキャット446キロ、田口寛太54キロ。4番マーオルス、父は新種5番アドマイヤマーズ、馬体重468キロ、ビーフケヤキ55キロ。5番ジャルディニエ、父はこちらも新種5番のアドマイヤマーズ、馬体重448キロ、坂井隆生55キロ。そして6番スカイブルー、芝エキパネイヤ502キロ、鞍上西村敦也55キロ。そして7番サニーサルサ、芝マインドイワビスケッツ、馬体重468キロ、鞍上長島まなみ53キロ。8番ゼンダンハヤブサ、芝新種子はスマートオーディン、馬体重444キロ、団子大生55キロ。9番スマートエキシード、父はデクラレーションオブウォー、馬体重472キロ、鞍上西塚浩二53キロ。10番ガルドウェル、父はスワーブリチャード、馬体重466キロ、松山光平55キロ。11番バダジェフスカ、父はデクラレーションオブウォー、馬体重466キロ、バダリュウジ55キロ。12番ベルビースタローン、父はストロングリターン、馬体重490キロ、岩田未来55キロの騎乗。京都第5レース、メイクデビュー京都2歳新馬、芝内回りの 1600m、 デビューを迎える12頭、発走までお待ちください。京都競馬場2歳新馬メイクデビュー京都、芝内回り 1600m、 メンバーは12頭です。2番ロザリアンがスタートして集合が遅れたため、6分ほど遅れてのファンファーレとなっています。さあゲート入りは最後に12番ベルビースタローン、収まってゲート入り完了、スタートしました。まずは12番ベルビースタローンが出ていきますが、まだ横一線、7番のサニーサルサ、そして9番スマートエキシード、固まって、さあこれから周回コース向こう上面で前に出たのは7番サニーサルサ、リードはわずか。2番手に12番ベルビースタローンで 3,4 コーナー中間、残り600を通過。3番手は10番ガルドウェル、4番手並んでいく6番スカイブルー、さあ4コーナー手前に向かっていって、あとは5番のジャルディニエ、さあ4コーナーカーブ、外を通っては8番ゼンダーネーブさん、さあ4コーナー回って直線へ。
前は7番のサニーサルサ、リードを早くも4馬身5馬身取っている。2番手争いゆっくり広がって8番ゼンダーハヤブサ、次回は5番ジャンデリア、さらには6番スカイブルー、大外を通っては11番バダジェフスカが追い込んでくる。3番手から2番手に上がってくる勢いだ。先頭7番のサニーサルサ、2番手は内から5番ジャンデリアが上がった。先頭7番のサニーサルサ、サニーサルサが降り、そしてその後2番ジャンデリア、さらには11番バダジェフスカ、そして8番ゼンダーハヤブサ。タイムは1分34秒1、最後はわずかながら抑えた7番サニーサルサ。鞍上長島まだ歴史マリンタイワビスケッツさん、7番のサニーサルサ、4コーナーでリードを取っていたそのアドバンテージがものを言いました。そして5番ジャンディニエ、さらには11番のバダジェフスカ、8番ゼンダンヘンサは遅れて4番手。タイムは1分34秒1、上がりタイム、ゴールまでの 800m は48秒2、 600m は36秒6となっています。最後は後続が迫ったんですが、体半分ほど残して7番サニーサルサ先着デビュー勝ち、そして5番ジャルディニエが際どく追い詰めて2着、3着は11番バダシェフスカ、8番ゼンダーヘルサは4番手。この4頭固まって、あとは大きく開いて6番スカイブルーが5着、5番手以降が果たされる展開。1着7番サニーサルサ、鞍上長島まな力士、2着は5番のジャルディニエ、3着は11番バダジェフスカ、4着は8番のゼンダンハヤブサ、5着は6番スカイブルー。確定までお待ちください。お呼び出しを申し上げます。自動車ナンバーモロラン 332-112 白の BMW でお越しのお客様、自動車ナンバーモロラン 332-112 白の BMW でお越しのお客様、お伝えしたいことがございますので、ゴールサイド1階、東インフォメーションまでお越しください。京都競馬第5レースの払い戻し金をお知らせいたします。単勝7番2900円、馬連5番7番9140円、馬単7番5番1万7700円、三連複5番7番11番8万9750円、三連単7番5番、11番、57万1450円でした。
にお願いいたします。多くのお客様に競馬を楽しんでいただくために敷物や